ちょっと久々にですけども、石膏のアリの巣をね、作ろうかなって思いまして、で、ちょっとこれ用意したんですよ。で、これ普通の水槽なんですけど、これもともとね、固形リウムをちょっと作ってまして、昔趣味でやってたんですけど、ちょっと飽きてしまって、でこれずっと放置しっぱなしになってたので、これを使ってね、アリの巣を作っていこうと思います。で、せっかくですね、ちょっと今開けますが、こういうね、流木とかね、こういう流木とか、あとはこれ石がね、たくさん残ってるんですよ。なのでこの辺の材料を使って水槽の中にアリのですね、巣と屋外を再現して、で実際それを作っていこうと思います。イメージとしては、これ専用のこの硬い、これしっかりした石膏なんですけど、石膏をまずですね、この中に入れて半分くらいでいいの でその上にこういう流木を置いて雰囲気作ったりとか、石をちょっと並べてそれっぽくちょっと仕上げていこうかなと思います。はい、ということで早速やっていきましょうかね。はい、はい、いつもお世話になっておりますサンセルチャンネルです。ということでちょっともう早速やっていきますが、やっぱり石膏の巣作るので、まずはこういう油粘土ですね。油粘土、これ100均で売ってるやつなんですけど、油粘土ね、人によってはあんまり使わない方がいいっていう風に言う方もいらっしゃいますけど、私なんかは別にこれ使ってずっとアリの巣作ってますけど、特にアリが体調崩したとかそういったことは一切ないので、これ今回も使っていきます。で、やり方としては、ここの部分にちょうど石膏でアリの巣を作るので、巣の中のお部屋をですね、もうあらかじめこの粘土でかたどっといて、それで簡単に仕上げられるようにしていこうと思います。ちょっとね、今見てみると水槽が汚いんですよね。はい、汚いのでちょっとこれ洗いましょう。なんか水垢がすごいついてるな。洗っていきます。はい、水槽洗ってきたのでやっていきましょうか。ちょっと水垢取れなかったけど、まあいいっすよね。まあ後でちょっと取れたらやります。まずですね、こういった、油粘土を使ってやっていきます。はい、油粘土を適当な大きさにですね整えて、でもあとはもう完成ですね。適当に自分が作りたいように椅子を作っていけばもう OK です。今回想定しているのは一応ですね、黒山アリっていうですね、中型の大きさのアリの巣にしようかと思っているので、あんまりその超大型の黒オオアリとか胸赤オオアリとかミカドオオアリとか、それくらいのアリではなくて、それよりも一ランク小さいアリなので、巣もね、そこまで大きくなくて大丈夫だと思うんですよね、一つ一つの巣が。はい、なのでちょっと適当に凹凸をつけながら面白い形にしていきましょう。はい、一応でこんな感じで形ができましたが、かなり雑に作ったんですけれども、結構その今まで作ってた石膏の巣だとすごい形がすごい整ったものをずっと作ってたんですが、丸いような形なんですね。でも今回ちょっとすごいいびつな感じの形にして、あえてちょっと不自然な感じにしています。はい、これをですね、実際ちょっと石膏流してみたら、どういう風に見え方が変わるかっていうのはちょっと楽しみなんですが、見る限りだとちょっと汚ねえなみたいな感じになってますけどね。ちょっとこれでやっていきましょう。でちょっとね、今回こっち見ればこれかな、こんな感じでこういう一つ一つの巣の部屋があります。
けれども、この部屋のですね、あの通路を今まではこの壁のところに作ってたのをちょっと立体的にここの壁じゃなくて部屋の裏側のところに通路を作って立体的にしてます。なので石膏で固めたらおそらく通路がほとんどのところが、まあ部分的にはこういうふうにこの表のところに通路を作っているようなものもありますけれども、立体的に作ってるやつは通路が見えなくってここのお部屋だけかたどられて、まあ独立したような感じになるんですね。なのでちょっとリアルな感じの図になるんじゃないかなというふうにちょっと期待してます。はい、でこれでちょっとですね、今この状態であとはですねもう石膏を流すだけなんですが、石膏を流す前にここでですね石鹸水ですね、固形石鹸を溶かした液体になります。でなんか結構中性洗剤とかそういう食器洗いの洗剤とか使うとあまりアリに良くなかったりする場合があるので、私はこの洗剤じゃなくて石鹸水を使っているんですけれども、まあ、これだったら特に今のところ何も起きてないので問題ないのかなと思います。でこれをこれ筆用意してますけれども、筆にですね石鹸水をつけて、でそれをですねここに垂らします。こうすることで後々石膏が たまった後に石膏がものすごい取りやすくなるんですよね。なのでちょっとこれを流す直前にやっていきます。であとは石膏流した時にこっちにここの部分に石膏今流すんですけど、こっちに流れ出てこないように今壁を作りました。でこれもちょうど地形っぽいような感じになるように手でこねて、で壁作ってます。でこれでちょっと石膏を作っていきましょうか。で今回はこの模型用の硬質石膏を使っていきます。水ですね 420ml、 これちょっと入れていきます。これをまずこの中に入れて、丸々1個使っちゃいます。入れていきましょう。この水性の絵の具をちょっといくつか使っていきましょう。ちょっとね、この量使うの初めてなんでどれくらいなのか分かんないんで適当に今入れてます。はい、じゃいい感じになってきたので一旦塗りましょう。はい、こんな感じで大丈夫です。石膏を流し入れていきます。はい、ちょっとね急がないとね石膏がもう固まってきちゃってるんで、待ってこれ石膏入れるの超大変じゃん。こうした方がいいかな。もう入れちゃい、流し込んじゃいましょう。もうこの中にね入れます。こんな感じです。はい、一旦これでよいしょ、これを傾けます。よいしょ、こんな感じかな。はい、じゃあこんな感じでやって待ちましょう。水槽から外すんですけど外れないですね。パカッと取れればいいんだけどな、全然取れない。